八王子市の北浅川にかかっていた住民手作りの橋が先月台風で流され、今日市民らが橋の修復作業を行いました。北浅川には付近の住民で作った流れ橋と呼ばれる小さな橋がかかっていました。しかし先月、台風による雨で川が増水し、橋は土台ごと流されました。そこで今日午前8時過ぎから橋を作った大畑地区の住民ら35人が参加して修復作業を行いました。この橋をめぐっては、川を管理している都が専用許可を申請していないため認められないとして撤去を求めています。しかし住民側は生活に必要不可欠だとして都や八王子市により頑丈な橋の建設を要望していますが、今のところ建設予定はありません。やはり向こうの大きな橋を渡るよりは、生活道路って生活のための橋っていうことで、必要不可欠っていうふうにみんな思っておりますね。市は今後道路計画と照らし合わせ検討したいとしています。